皆さんこんにちは、今日は名宗会のこちらのチャンネルでこの3人で集まって、まずは JC カップ、10月に行いました全国大会の決勝のインプレッションということで、スペインそれぞれオランダそれぞれでご活躍されている指導者のまずは、ご紹介遅れましたけれども、オランダといえばね名門アヤックスで、それからまあ代表でも、分析のもうスペシャリストですけども現在はサガン鳥栖のアカデミーで、ヘッドオブコーチングをされております白井裕樹さんに来ていただきました。白井さんよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。白井です。楽しみにしています。あとはスペインで現在はレバンテ・ユニオン・デポルティーバ、ラリーガの一部のクラブの国際部、でも席を置いていらっしゃいます尾崎剛さんにも来ていただきました。尾崎さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは早速、10月の、JC カップ決勝、まあ、決勝だけで、ね、なかなか、語りにくい部分もあるかもしれませんが、まあ、雑感ということでお二人の印象を聞きたいんですけれどもまず白井さん、どうご覧になりましたか。はい、そうですね、アンダー11っていう試合 で、ですね、年齢のところで見てで前半と後半でちょっと違う試合になったなっていうのは、雑感としてまずあります。でまあ、アズーロの方ですね、白いユニフォームの方で間違いないんですかね、こちらの方が、まあ、個々の選手の、支配性ですね、オン・ザ・ボールの支配性が高くて、でコーナー南の方がチームとして縦に速いっていうのが、まあ、全体的な雑感として、受けた印象になります。そういう意味で言うと、まあ、そのアンダー11、5年生であのクオリティのサッカーできるっていうところで言うと、まあ、白井さんの場合はオランダで長くやられてますけども、そういうヨーロッパで比較してもどうですか、この11世代で言うと、レベル高いことやってるなという印象を受けました。そうですね、すごく受けました。それに、あとはタウンクラブっていうのがちょっとびっくりするところですよね。はい、気になるプレーとか気になる選手いました。そうですね、僕としてはアズロの55番 あのヘアバンドしてる選手、同じでボール持った時の方向を変えられる、どこから相手が来ても方向を変えてスピード変えてゲームも変えられるっていう選手、あとはセンターフォワードの92番の選手ですかね、大きな選手、突破できるっていう選手がすごく特徴的だったなと思います。ありがとうございます。尾崎さんどうご覧になりました。そうですね、両チームとも本当にボールを大切にできるチームで、すごいもう前半見ただけでうまいなと、本当にボールのコントロールだったりとか体の向きを作ることだったりとかすごいこだわってらっしゃいますし、まあ、気になったのはやっぱりボールをもらう前にフェイント入れれる選手だったりとかっていうのもいっぱいいまして、本当にすごい、あ、すごいレベル高い試合をしているなというのは、本当に第一印象を受けましたし、まあ、本当に僕もね55番すごいいい選手だなと思わせてもらったところがあって、まあ、あの選手はねしっかりと育成ちゃんとね成長していけばいいところ狙える選手になるんじゃないかなっていうぐらいの、感覚を受ける選手でしたね。はい、白井さん改めて、まあ、前後半でちょっと違う試合になったっていうコメントありましたけども、はい、前後半具体的にどう違いが出ました。前半始まって最初はコーナー南がですね、ですね、後ろからビルドアップしていって何度かチャンス作ったっていうところなんですけど、その後はもう、アズーロのその優位性ですね、オン・ザ・ボールの優位性でボールをつないで2対1作ってっていったところですごく特徴的だったなと思います。その中で92番の選手が2人の選手かわしてですかね、で PK 取って PK を決めてっていったところで、まあ、このまま続くんだろうなっていう風な形で僕は見てたんですけども、後半始まったらちょっと違うゲームになってきて、コーナー南がもうファーストディフェンダーをしっかり決めてですね、一発で飛び込まないようにして、で次のボール狙いに行ってっていうようなことをして、取ったボールを背後に早くっていうことですね、でほぼ押し込んだ状態でですかね、で特にコーナー南の右サイドですかね、右サイドでのまあ、得点につながったクロスもありますけども、ドリブル突破ですとか、背後へのスルーパスっていうのがすごく特徴的だったな、縦に速かったなっていうのは思いますね。それを、アズロの方は、戻すことができなかったなっていう後半になったんだと思いますけどね。はい、尾崎さんは、まあ、両チームちょっとタイプ、ね、サッカーのこうスタイルも違いましたけども、具体的にどうご覧になりました。はい、まあ、あの白のチームの方ですねは、本当に個人技でうまく剥がしているところが多かったっていうイメージで、
アズーロの方ですね、まあ、前半少し幅を取れずに困っていてはめられてたなっていうところがあったんですけど、後半からその右サイドだったり左サイドでうまく幅を取り始めて、そこが、ね、ディフェンスのこうズレを生んで、後ろだったり背後だったりとか幅の手前のところだったりとかを取れて、攻撃のパターンが増えたおかげで少し優位性を持てた。でそこから、34分のセンタリングの部分と40分ゴールにつながるゴール部分も右サイドの方から崩しが入ってセンタリングゴールっていう形が取れていたので、まあ、後半全く違う形、ちょっと違った形で攻撃をしたがゆえに少しサッカー自体が変わっていったのかなという気は、はい、受けました。白井さん、まあおおむねこう両チームともやってるレベルも高くて、やっぱりこの年代でこれができるっていうところは、しかもタウンクラブでっていうところはやっぱりね、こうすごいなっていうところは多分実感としてあると思うんですけども、まあ、例えばアズーロのまあ失点シーン、まあその前のプレー見てもやっぱりボールにだいぶ食いついてしまって、かなりねこうセンターバックも出ていったところをやっぱり右から、まあ、数的不利にな最後決められましたけども、数的不利になってたっていうところも見ても、まあ、修正できるところもやっぱりこう多々局面で見るとありますかね。そうですね、その前のシーンのところでドリブルのところで取られてカウンターになったと思うんですよね。たまに22番の選手でしたかね、うん、たところでドリブルで入ってきて、でサイドのところで2対1作られてボール出されてっていったところですね。で、うん、そのところの、まあ、プレー原則って言われるところをどういうふうにチームとして、導入して、うん、ああいう状況の時にどうしたらいいのかっていうのを決める、一般論じゃなくてですね、チームとしてですね、うん、でクロスのところの対応です、うん、まあ1回目止めてますからね、うん、その後もう1回っていうのはまあ相手の方が良かったんだろうな、もしくは落ちどころが良かったっていうことだと思うんですけどもね、うんうん、はい。尾崎さん、改めて この年代でそういうプレー原則とか、まあ、戦術っていうと日本だと4種だと難しいっていう話で敬遠されがちっていうところは、はい、まあ、未だにやっぱりある部分であると思うんですけども、どうですか、はい、例えばスペインだとそういうところも当たり前にフットボールはフットボールっていう形で4種年代でも落とし込んでいきますか。そうですね、例えばレバンテの場合だと、まあ、8歳9歳までに4対3までの解決をさせますと、うん、を教えたいというような思いを持っていて、そして11歳ってスペインだと、8人戦の最後の年になるんですけれども、ここまでに8対8の局面、まあ、ちょっと8対8って理想なんですけど、実際であれば7とか6とかっていうところに落ちてくるんですけど、そこまでの解決をできるようになろうだったりとかっていうところの大枠で戦術をどうやって持っていこうかっていうのは、ありますし、実際にそういうふうにトレーニングを組まれている部分だったりとかがあるので、少し実際この試合を見させていただくと、少し個人技の方に寄っている傾向が多いのかなっていう試合ではあったのかなと、もっとこうグループで解決だったりとかっていうところは、もしかしたらスペインと日本のちょっと違うところだったりするかなっていうのは試合を見ながら感じていたところではあります。あと先ほど尾崎さん、幅を取るっていう話キーワードとして出て、僕も気になってたんですけど、そこ試合見てるとやっぱりこう今の日本だと育成年代でも縦に速くとか球際とか、やっぱり大人で言われてることが多分4してもだいぶ早く落とし込まれていて、だからもうとにかく縦に速くみたいなところとか、まあプレッシングのところも多分4しても相当やってると思うので、はい、ね、子どもたち一生懸命守備からやってっていうところで、まあその分プレッシャーもかかってるんで早く球を離したいっていうところもあるかもしれませんが、はい、まあ、もうちょっと幅取ったりとか、ね、こう特にアズーロなんか55番の子使いながら、やっぱり横パスとかバックパス入れながら相手、ね、出し入れしながらやってもよかったのかなっていうふうに僕は見えたんですが、どう映りました。僕のこう、ピックアップした項目の中でリズムが一定であるっていう項目が実は上がっていて、リズムがずっと変わらなかったんですよね。リズムを落としてみたりとか上げてみたりとかすることで初めてスピードの差が出るので、そこが要は緩急って言われるところにつながってくると思うんですけど、要は常に 80% でいってしまうと、要は緩急がないので相手が読みやすいリズムだったりとか相手が対応しやすいリズムになってしまうんですけれども、うまくこれを40とかに下げて次90を見せると、その幅の50が緩急の差として見えるはずなんですけども、そこが少しずっと一定なスピードになってしまっていたかなっていうところは見ていて、はい、感じた部分ではありました、はい。
平井さん、オランダあるいはまあ具体的にアヤックスというクラブでは、例えばこの年代11年代ぐらいだとどういう、こうプレー原則とか落とし込む、あるいは戦術的なこう要素を教えますか。そうですね、ちょっと細かなことはね、なかなか言えないところもあるんですけども、はい、そのなんていうんですかね、ここで僕がご紹介したいのが、プレー原則を設定するのと、うん、設定しないのとではどう違うのかってことですよね。プレー原則を設定するってことは、さっき尾崎さんもおっしゃったように意図的にスピードを変えたりですとかすることによってですね、相手と駆け引きをする、で最終的には自分たちが選択をするってことですよね。でもそれを設定しなくて何もしなかったら、その場その場で臨機応変にというか、まあ相手がプレッシャー来たら突破するし、ボール守るしっていうようなことになってしまって、まあ、なんていうんですかね、そのサッカーの状況の中に立たされて、まあ、何かしらやってるっていうことですよね。それと選択してるってすごく大きな違いが出ているっていうのは言えるのかなと思います。そういった意味ではですね、両方のチーム、うん、プレッシャーを受けた時の反応の仕方だとかっていうのはいいんですけど、選択をしてたかのかなと、意図的にですね、で自分たちがどうしたいのかっていうのは見えないのかな、見えてなかったのかなと思います、うん、そういった意味ではその私が所属してたオランダのチームっていうのは、それを意図的にやるっていうのは大きく違うのかなっていうのは思いましたけどもね、はい。あと白井さん、こう、まあ、我々日本とヨーロッパで、ね、行き来しながら両方の現場知ってると、この年代もそうですし、はい、まあ、高校生ぐらいまでは日本のチームもヨーロッパの遠征行っても素晴らしい内容で勝ったりできると、でもやっぱり大人になってから大きく差がかなり劇的に18歳以降こうついてしまうというところを見ても、やっぱりその4周年代で日本だとどうしてもこう勝ってるチームが、全国に出てるチームが強い、だからそこに行こうってなるんですけども、やっぱりその中でやってる取り組みを見たときに、やっぱり今おっしゃったようなプレー原則で実際にそのクラブとして毎試合評価できる軸を持ってないと、やっぱりそういう選手育成にとっては難しさはありますよね。そうですよね、やっぱりその完成型というか、どういう方向性を見てやってるのかっていったところの逆算でやるのと、とにかく何かをしているのっていうのはちょっと違うのかなと思いますよね、まあ、どうしても日本だと 6-3-3 の中で切れてしまうっていうのはちょっとマイナス面はあると思いますけども、まあ、プラス面としてはまあフレキシブルな選手が育成できるというか、まあ、バラエティに富んだですね、いいところもあり悪いところもあるっていうような感じですかね、はい。尾崎さん、レバンテというクラブも育成は近年スペインだとかなり定評あって、実際にトップチームも多くの選手出してますけども、はい、その辺は4種でもだいぶそういう緻密な、例えばスペインの場合は多分ゲームモデルというよりもプレーモデルという言い方するんでしょうが、はい、そういうことはしっかりクラブとして品質管理しながらサッカー幼い年代からやっぱりやらすようにはしてますか。そうですね、例えばさっき4対3のところを8歳9歳までにっていうところで言うと、プラスこれをやりながらも同時にビルドアップの部分で、例えば4つパターンを持って、相手がどういうこと、どういうプレッシャーのパターンだから、我々はこれぐらいの 1,2,3,4 パターンを持っておこうと、プレッシャーの形によってビルドアップの形を変えるんだよと、その時にはなぜそうなるのかっていうところから、すべて一度選手の方に一回全体集合というか全部の選択肢を渡して、で実際現場に立った時に、じゃあどうやってやるのは選手たちが実際に選んでくださいっていうのを8、9歳のカテゴリーで普通にやっていますし、それは6歳から始まりますね。6歳からそういったトレーニングが実際に始まっていって、11歳12歳、そして15歳になってくると、次は戦うっていうところにそれが一緒に入ってくるって、そんな感じで育成が行われていますね、はい。お二方に決勝をね、こう1試合をモチーフにいろいろ話いただきましたけども、まあ、改めてこう、まあ、最後に改めて総括をいただきたいんですけども、平井さん、そうは言ってもいろいろ課題やこれからもうちょっとやるべきことなんかも元気をお二人からいただきましたけども、まあね、このタウンクラブで、しかもね、プロのこうね、プロクラブのプロの指導者でないクラブでも、やっぱこういうサッカーができてるって意味では、多分我々がね、こう育成年代過ごした時期と比べて、やっぱり日本の中でもサッカーは確実に育成年代4種でもこう進化レベルアップはしてるってことは言えますか。そうですね、もう素晴らしい進化だと思います、うん、あと、まあ、選手の一人ずつのなんていうんですか、勝ちたいっていう、甲南南のキーパーですね、PK 戦の時のあの声のかけ方、うん、
もうあれすごいですよね、うん、選手の特徴が出てて武器を持ってるなっていうのは印象的でしたね。はい、ちゃんと PK 戦まで見ていただいてありがとうございます素晴らしいキーパーですね。ちっちゃかったですけどね、うん、はい、勝った後の喜び方見てもね、やっぱりこういう大会でやっぱり勝つっていうことはやっぱ大事ですもんね。そうですね、であれはもう意図的に自分でそういうような振る舞いをして勝ちに行って勝てたっていうことはすごいことだと思いますね。はい、ありがとうございます。キーパーもね励みになると思うんで、ね、いいキーパーに育ってほしいですね。そうですね、はい、佐々木さんいかがでしょうか。そういう意味ではいろいろね、まあこう、まあ、もちろん日本サッカーとしての課題あるにせよ、4種レベルでも例えば優勝かかったトーナメント制の多分決勝でもこういう質の高いサッカー蹴り合わずにリスクねこう持たないためにどんどん蹴れじゃなくて、やっぱりビルドアップでしっかりつないでいくっていうところもやっぱ見せれるっていうところは、このタウンクラブでもこれだけやれるっていうところはやっぱ見せてくれましたか。いや素晴らしい、本当に素晴らしくて、見ててずっとこう見入ってしまったような試合なので、すごく楽しませていただいた試合をだったのかなというふうに、観客と一人の観客として楽しく見せていただける試合でしたね。はい、ありがとうございます。今日第1回ということで JC カップ、全国大会決勝のインプレッションをお二方にお聞きしました。また次回のテーマ、別の項目切り口でお二人にお聞きしたいと思います。とりあえず今回ありがとうございました。お二方ありがとうございました。